演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら、チャンネル登録よろしくお願いします。カルビーの47都道府県の味、福岡県代表ごぼ天うどん味を食べたいと思います。はい、こちらついに九州突然ですね。これ確かマコナリさんが以前動画で紹介してたやつだと思うんですけど、それにしてもごぼ天うどんって福岡がラーメンがすごいのは分かって知っていますが、聞いたことありますか。うどん、その中であえてうどんなのでしょうか。どんなうどんなのでしょうかね。そんな中であえて出してるうどんなのだからいいと、なんかうどんうどんっぽい。はい、確かにちょっとごぼうっぽいものが見えますね。ではいただきます。まあ三度焼きで食べたことあるしね、それとはまた違った味わいがあっていい。ここにごぼう香る優しい味わいとありますが、結構強烈にごぼうの味がしましたね。なのでしかもあのごぼうの土っぽい、言い方悪いですけど土っぽいようなそんな風味なので、ごぼうが好きな方にはおすすめできますね。反対に苦手な方は避けた方がいいかもしれません。そのあたりでちょっと好みが分かれるかなということで、自分はまあ好きな方なのでこちらの点数とさせていただきます。うどん要素はどこにと言って、雪だるま、朝消えるかな、切なくと。雪だるまが消えてしまうのは確かに切ない気もしますね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。